世界最高峰の卓球リーグをもっと近くで、もっとこの夏の暑さはまだまだ続く。さあ、これから第2ゲームが始まります。吉山亮一対及川瑞基の第3マッチ。今白髪監督から頑張れよという声がコートの吉山に送られました。及川瑞基のサービスから第2ゲーム始まります。ネット越えません。及川はやはりこの2本リードしてまず置きたいという気持ちはやっぱあるんでしょうか。そうですね、今のあのバックハンドのループもですね、ああいうすっぽ抜けたように見えたんですけれども、はい、ああいうボールを自分で意識して出してるかもしれないですよね。なるほど、はい、まあ、ああいううまさがありますよね、はい、今でも吉山はいいレシーブをしましたですよね。そうですね、はい、まあ、レシーブで1ポイント取るとサーブを有利になりますから ね、はい、この1本目のサーブ取りたいですね、はい、吉山1本目ワンゴールです。しかし及川冷静、ワンツーです。逆にいいレシーブされましたですよ ね、先手取れないですね。サーブ3球目がなかなか、ね、打たせてくれないですよね。うん、吉山2本目です。ワンツネット越えません。ポイントは及川です。ワンスリーです。これ相手としてはこの及川の動きっていうのはなかなか読みづらいところってあるんですかね。そうですね、あの及川はやっぱり打つ瞬間に相手がどこにいるのかってよく見えてますよね。あ、はい、ですからもう本当に逆襲されないコースついてますよね。なるほどなるほど。及川1本目です。スリーワン、ポイントをオーバーしていきまして、ポイント4-1となりました。今のように構えている位置によってですね、フォアに行くとフォアでやっぱりドライブ来ますからね、ちょっとフォアで詰まらせて、はい、もう一発フォアに行かないでバックに打ってますよね、はい、あの辺が非常にもコース取りが上手ですね。うん、2本目ネットにかかっていました。サービスやり直しです。ポイント 4-1 となっています。ゲームカウントは今1対0で及川リード、マッチカウント2対0、木下マイスターリードで第3マッチです。いやー、見事及川です。 5-1 になりました。今のは完全に及川のペースでした。さあ、吉山のサービス1本目1-5となっています。ネット触れました。サービスやり直し1本目です。オーバーポイント及川です。ね、吉山がサーブ持った時に本当に3球目させてくれませんから ね、はい、ちょっと苦しいですよね、うん。今度はオーバーです。 2-6 になりました。サービス及川に移ります。逆に及川サーブの時はね、3球目攻撃されてますよね。あ、そうですね、はい、はあ、今もそうですね。この第2ゲームは及川ペースです。オーバー、ポイントは吉山になりました。これで 7-3 です。今のプレー、ね、今の及川のバックハンド良かったんですけど、ね、よく止めましたね、はい、はい。
吉山の1本目です。ポイントは吉山、連続ポイント4-7。今のプレー及川が台からどんどん離れていってしまいました、今の吉山 の、 あのコース取り良かったんだと思いますよね、はい、ちょっとバック攻めてですね、そしてあんまり強打を出さないでフォアで攻めるというそういうパターンがいいと思いますよね、はい、今は及川のポイントになりました。 4-8 サービス権が移ります。先ほどの第2マッチの田添吉田戦もそうだったんですが、岡山リベツのこれ吉山もそうなんですけど、なかなかサービス連続ができないですね。そうですね、連続ポイントが欲しいですね、はい、はい、及川のポイント 9-4 です。ご覧いただきましょう。この3球目攻撃がやっぱり及川の方はできているということですもんね。そうですね、うん、さあ2本目です。これも3球目攻撃点4になりました。ゲームポイント及川瑞希です。及川は一つパターン今完全に作ってますね、これね。そうですね、はい、もう完全に及川ペースですね、はい、ネットかかりました。サービスやり直しです。吉山の1本目4点となっています。及川のゲームポイント、よく反応しました。これも及川反応して、よく反応します及川。うん、これはオーバー。しかし及川よく反応しますね、これ、ね、はい、まあ、吉山もねこれ諦めずにね、もう1点取って、もう1点取っていくと次のゲームに影響するんですよね。あ、なるほど、出足にですね、はいはい、吉山2本目5点、オーバーしました、よく取りましたね。そうですね、初めて3球目できるようになりましたよ ね、 ね、吉山サービスで連続ポイントになりまして6点となって、今度はサービスが及川に移ります。この形は吉山にとってはかなりいいですね。そうですね、これもこのゲーム落としてもいいので、もう少しでもあと1点取るということ大事ですね、はい、及川1本目、ネット越えません。吉山連続ポイントです。この流れいいことですね。いいですね、はい、タイムアウト、ここで木下マイスター東京、さすがにポイントタイムアウト取ってきました。まあ、ここはもう相手にペースがいかないようにということです ね、 これね。そうですね、はい、やっぱりその流れを見て分かりますからね、もう次のゲームを考えると、ここでしっかり抑えていないとですね、ここで何本か取られて追いつかれているようになると、次のゲームの出足が悪くなりますから、はい、そして吉山はまあその勢いがついてきますからね、うん、はい、ちょっとプレーの展開が変わりますので、変わらないうちにタイムアウトを取ってですね、それで後の1点で取りたいという考えですよね、うん、はい、まあ、となると、まあ、両チーム両選手にとってもタイムアウト後のポイントはかなり大事になってくるんですね。そうですね、まあ、タイムアウト向こうが取って吉山が次1ポイント取るとなるとね、非常に面白い展開になると思いますよね、はい、ここはしかししっかりと時間を使っていきます。木下マイスター東京はこのタイムアウトはもう時間はほぼたっぷりと使い切ってという形になっています、はいはい、さあタイムアウト後このプレーがひょっとしたらこれゲーム全体を左右、マッチ全体を左右するかもしれないですよね。と思いますね、はい、吉山はこのタイムアウト後、相手が取ったタイムアウトだけにこのタイムアウト後のプレー取っておきたいところ、及川は逆に大事にしたいところです。ゲームポイントは及川、あ、オーバーしていきまして、ポイントは及川です。11-7及川が取りました。第2ゲーム及川が取りまして、ゲームカウントは2-0という形になりました。
今少しサービス変えてきたというか短いところにしましたよね、はい、そうですね、はいはい、でポイカーのね